お酒が死にます。やってはいけない日本酒の保存方法。せっかく買った日本酒、こんな保存の仕方をしてませんか？紫外線と温度によって劣化しやすい日本酒を冷蔵庫で保管するのは大正解です。しかし陥りやすいのが横倒し&ドアポケット。まず横倒しは NG。酸化が早まるため、日本酒は立てておくのが鉄則。だからといってドアポケットに立てるのも、開閉の振動と光で劣化するので NG です。でも一升瓶は大きすぎるという時は、清潔なペットボトルに小分けして移し替えるのがおすすめです。特にデリケートな生酒や吟醸酒は、光を遮る新聞紙などで包んで冷蔵庫の奥で保管しよう。ポチッとしていつでも見返そう。